すんげえ楽しくね、後味の良い良作アニメです。水が枯れ果ててね、国王がね、国民に高価な水を売ってる国で、老保安官と自称極悪人のね、悪魔の王子がとお月の魔物一人が困ってる人たちの前にね、幻の水源を探しに行くんだけど、その過去のあるね、老保安官とかね、悪を標榜しながらね、なんだかんだ人は助けするね、王子とね、ブツブツ言いながらね、意外とね、有能な魔物のね、キャラクターがいいしね、敵のダンディ隊長もいい方ですね。ほぼ悪人いなくてね、国王に命令された軍人なんかもね、真実をね、知れば、加担しないと。で、そして人質が出なくてね、ハッピーエンドのストーリー、ほんま好きです。あとアニメとしてもね、車や戦車のね、沈み込み乗りやすさとかね、動きの良さもね、ほんまね、良かったです。トリアンメカのね、チェイスやね、戦闘なんかもね、迫力満点で、ほんま100点満点でね、おすすめの映画です。